姜を栽培します。去年はちょっとやらなかったんだけど、今年は栽培して、ちょっと生姜って収穫した後の保存がなかなかちょっと難しいんで、今回は収穫した後いろんな保存方法を試して、どういう保存方法が一番いいかっていうところまでやろうと思ってます。まず種生姜なんですけど、去年栽培してなかったので、今回はスーパーで買ってきました。で、スーパーで買ってきた種生姜でも以前ちゃんと大きく育ったんで、普通に食用のやつ、そう、普通に食用の生姜です。で、それを、まあ、できるだけ大きい塊がいいんで、今回は業務スーパーで買ったんですけど、だいたい一袋が 400g 以上が一袋パッケージになってましたけど、なんかもうちょっと小さいのもワンセットになって、なるべく大きい塊で売ってるものを買いました。っていうのは、生姜の栽培方法っていうところを見ると、一かけ 50g から 60g ぐらいのやつを植え付けましょうって書いてるんですけど、それがどのぐらいかというと、まあこのぐらいのサイズで今測ってみますけど、これでも 84g なん、ね、うん、これよりもっと小さい、だからこれよりもっと小さい、このぐらい、うん、だとこれで 53g なんで、うん、このぐらいを植え付けましょうって書いてるんだけど、まあ、これでもちろんできるんだけど、このぐらいの植え付ける種生姜の大きさが小さいと、うん、あんまりたくさんはできないね。ちっちゃい ね本当に今までの経験からすると、種生姜はもう、まあ、はっきり言ってしまえば大きいほどよくって、で、イメージ的に言うと、もう 100g、もうできれば 150g 以上の種生姜を植え付けた方が、絶対にたくさん、できます。で、さらに言うと、種生姜の、これさっきバキッと折ったんだけど、このコブが2コブ以上、できれば3コブぐらいの種生姜を一塊として植え付ける方が成長がすごくいいです。これで今重さを測ってみると、これで 208g。だからこのぐらいでちょうどいい。うん、これが、まあ、私たちにとっては理想系の一株の種生姜の大きさ、重さとコブの数がいいです。ここに今、もう芽が出ようとしているものがあるんですけど、うん、こういった芽が、太い芽が、いろんなこう細さの芽が出てくるんだけど、すっごい太い芽が出てるやつの方が、収穫も多い。今までいろいろちょっと実験してみた結果はそんな感じです。うん、で、今回それを踏まえて、種生姜を、今回栽培するの5株ぐらいなんで、まあ、5個以上準備しておこうかなと、芽出しをしておこうかなと思います。うん、で、これはまず1個できたでしょ？で、これがちょうど、うん、3-3になってるんで、で、こう重さを測ると327あるから、これでちょうど半分に割ったら150ぐらい、になるんで、どっち、このぐらいかな、よっと、これでどうですか、170、あ、ちょっとこっちに偏ったかな、これで100、まあ149-150g ね、うん、これで1株、これで1株にします、うん、さっきも言ったようにバキッと割ってもいいし、切っても多分大丈夫なんで、うん、それで5株以上分ちょっと芽出しをしておきます。これはちょっと割りますね。ちょっとこれだと 400g 以上あって、ちょっとまあもったいないんで、うん、まあこれでも全然いいんだけど、で割ります、うん、でここも割って、これはもう日常に料理に使います。これで、うん、276g、まあ、大きすぎる、もったいないっていう人もいると思うんだけど、ここで割って3つ取ればいいじゃないっていう人もいると思うんですけど、うん、別にそれでも全然よくって、うん、まあ、私たちは大きいのを植えてたくさん取りたいっていう方なんで、大きめにしています、うん、でさっき割ったのがこうあるんで、これと、まあ、このまま置いとこうか。6個できました。栽培するのは5株ぐらいの予定です。これを今から芽出しするんですけど、それの準備に入ります。
はい、ホームセンターの中で売ってる種生姜だったらちょっと日に当てとけば芽がちょっとこう成長し始めるんで、それをそのまま植えてもいいようなんですけど、以前それもしたことあるんですけど、こうスーパーで食品として普通に売ってる生姜は、そういう種生姜として売ってるのと違ってちょっと湿ってるんですね。で、それをちょっと、まあ利用するっていうんじゃないんですけど、これを新聞で、あるいはキッチンペーパーで包んで、長さじゃないかな。こう、包んで、よし、こんなのね。で、これを、発泡スチロールの中にこう並べて入れて、蓋をして密封しとくっていう、そういう方法を取りたいと思います。以前もそれやって綺麗に芽が出たので、うん、もう湿り気を利用するっていうだけです。何もせずにこのまま新聞紙で包んで並べていくだけです。はい、ちょうど入ったね、うん、で、これで蓋をして、よいしょ、まあ、こんな感じで置いておきます、うん、前回こう同じようにやったやつを見ると4月の下旬ぐらいまで置いてたんで、生姜はあんまり寒いと最低気温が5度以下とかそういう時に植え付けたりすると種生姜が腐るので、寒さに弱い野菜なんで、まあ、しっかり地温が暖かくなってから植え付けて全然大丈夫だと思います。ちょっとこれでしばらく置いておきます、うん、はい、あれから1ヶ月半経ちました。さあ開けてみましょうか、途中 2,3 回ちょっと開けて、確かめはしましたね。カビてないかとかね、見ましたが、まあ、カビは大丈夫だったと思います。よいしょ。はい。開けてみます。はい。出してみました。まあ、こんな感じで、芽が、ね、出てますね。ポコポコと。うん。見えるね。見える。うん。で、こんな、まあ、こういう感じで芽が出てれば、まあ、それでいいんですけど、こういうやつ、大きい芽。うん。これも大きいね。これも大きいと思うんだけど、うん、こういう大きい芽が出たやつの方が、うん、以前比較実験した時に、はい、収穫量が多かったです。はいはい。ね。うん、そうだね。そうだったよね。はい。こういう小さい芽よりかは、うん、もうとにかくこの極太の極太の芽が出たやつっていうのは、収穫量が、以前実験した時は多かったです。うん、はい。じゃあ、これを植え付けましょうか。あ、それと、あとついでに前回余った生姜が実はもう少しあって、で普通のこれは発泡スチロールで密封してたんですけど、これも普通のお菓子の箱にキッチンペーパーで巻いただけで、ただ箱に入れただけっていうのもちょっと作ってみていました。でちょっと開けてみますね。ほら、これも太い芽が出てて、うん、ここにも出てるけど、うん、ということは別に変わらない、変わらない、もう時期が来れば出るっていうことだね、うん、でただこのまま外に置いといたらきっとカラカラになりすぎてダメかもしれないんで、うん、まあ箱とかに入れといたら、こんな4月の下旬ぐらいになればもう勝手に芽が出てくるという気がしますね、うん、そうですね。で、ちなみにこんなおまけ、あ、これもまあまあ小さくても出てる、まあまあでも巨大なやつが、うん、出てるね。でそれは小さいね。こういうのは、だから、栽培の仕方みたいなの書いてるところだと、このぐらいの大きさで植えましょうって書いてるんだけど、まあ、このぐらい、まあ、小さくてもこんな芽が出るといいんだけど、うん、こういう小さいやつだったら収穫量は少ないかもしれない。
で、あとこんな小さいやつは一緒にニコイチとかで植え付けても全然大丈夫なんで、そういう場合は小さいものはこうやって一緒に植えればいいと思います、うん、はい、これもまあまあ出てますね。それも巨大というわけで、まあこれも含めてどうしようかな。これここでパキッと割って、これも保存は全然もう全く大丈夫なんで、うん、これも植え付けようかな、植え付ける種生姜を5つ選んでみました。出てる芽の大きさと1個の重量を兼ね備えたものをこう優先的に選びました。まあ大きい芽が出てて、なるべく 150g 以上ぐらいあって、できればこういうコブが3つ以上のものっていうのを選びました。これはちょっと芽が小さいんだけども、まあコブが多いのでちょっと選んでみました。で、こんなにたくさんこう大きいのを植え付けてもったいないじゃないかと思われるかもしれないんですけど、この生姜はジャガイモと違って植え付けた種生姜も収穫後これ全部食べれます。無駄にならないんで、生姜だけは。じゃがいもは植え付けると植え付けた種芋がもうスカスカになってもう全く食べれませんけど、生姜は植え付けたものも収穫後これ全部ひね生姜になって食べれるので、上にできるのは新生姜ですけど、植え付けたものも食べれるので、これは無駄にはならないから大きいのを植え付けようと思っているわけです。で、ここに1個あるのは、まあ中くらいの芽が2つ出てるんですけど、これプランター栽培してみようと思います。以前もプランターで栽培したことあるんですけど、今回も1株ちょっとプランターで栽培もしてみようと思います。はい、じゃあこれを畑に持っていきます。はい、元肥を軽く入れています。幅55センチぐらいの、長さ180センチの畝を作りました。種生姜を株間35センチ間隔ぐらいで、並べました。それでは植え付けます。はい、生姜は畝のこの長手に対して、直角に、ね、こういう風に、そういうふうに葉っぱが広がるんで、畝の長手方向に対して直角にすると葉っぱがこう開くんで、こういうのがこう並ぶから、こう葉っぱが隣同士の葉っぱが邪魔にならないので、畝に対して直角に植え付けます。何回かやったんですけど、これ絶対間違ってないと思いますね。こうなるとそうこうなります。めちゃくちゃこう立ち合うという、ね、そう大変です、はい、じゃあ穴開けましょう。で、こう穴を開けて埋めるんですけど、ちょっと結構深めにしようか、ね、はい、穴を掘りました。まあ深めに掘りましたね。はい、じゃあその中に植え穴に筋力アップを入れます。まあ根張りを良くする筋力アップ期待しています。はい、植え付けます、はい、出てる芽を上になるように、はい、植えていきます、はい、植えたところが分かるように、私たちはいつもちょっと盛り上げています。次行きましょう。はい、出てる芽が上、はい、で縦に、はい、埋めて土かぶせます。はい、
植え付けできました。長細いお山が5つあります。はい、最後に水をかけます。生姜のプランター栽培します。プランター栽培する場合は、最初土はプランターのもう半分ぐらいの量から始めます。元肥を少し混ぜておきます。はい、パラパラパラかき混ぜておいて、種生姜を植え付けます。はい、これを埋めるだけですね。種生姜を埋めておきました。成長に合わせて、プランター栽培の場合は土をどんどん足す増し土で、育てます。まあこんだけです。はい、最後に水をかけておきます。はい、終わりました。簡単よね。まあとりあえずプランター栽培の場合は土が少なめから始めるというだけで、やり方は同じです。はい、これで生姜の植え付けは完了しました。これで、芽が出てくるのを待ちたいと思います。芽が出てくるのはちょっとまちまちなんですけど、まあ1ヶ月から1ヶ月半ぐらいかかることもあるし、意外と早く出ることもあるんですけど、まあ心待ちにして待とうと思います。はい、今日もご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。